さっきビスケットキングでやつ買ってきたので、まあ、見たことないものをねちょっと選んできましたので実際に食べていきたいと思います。はい、食べましょうか。早速どれからいきますか。どれからいきますか。これじゃないですか、この一番プレーンプレーンからいきます。なんとなくわかるかな味は、ね、そうですね、予想できそうな、そういうところが外国、これはまあなんとなくいただきます。あー、あれだ。あの、あれです。ポテト、北海道、あ、うん、あのカルビーな。あの、こういうソース。北海道ポテトみたいな。ピクチャーですね。ここに出しときますよね。美味しい、うん。これ美味しい。はい、次これ。次行こう。これはね、俺は全くわかんない。私も全くわからないです。何なんですか。食べてから当てようか。俺ら当てる。あれだね。あれですよ。スルメ。スルメ。カットフィッシュ。カットフィッシュ。本当にちょっと魚の餌みたいな言っちゃダメなやつです。いただきます。甘辛い、うん、ちょっと辛い、ちょっとスパイス、うん、あるから、ちょっと唐辛子も入ってるかな、うん、スルメだね、うん、スルメイカ辛い、じゃあ強そうな、何のかね、これ一番美味しそうじゃん。サテアンピアンパイ、サテアンパイアンパイ、アンパイ、まああれでしょう、全然いけるでしょう。あ、2本取れた、はい、はい、これも何だろう、これもあの、何だろう、あれです、日本でいうかば焼き太郎みたいな。あ、そうそうそう、うん、かば焼き太郎、かば焼き太郎のやつ、ここに出す。美味しい。次これにしましょうかね。うん、フリスビーみたいな感じですね。これは甘いでしょうか。いや、私は味がしないに一票かな。これは、ね、子供の時とか。子供の時食べます。そう。赤なの。じゃあこれ黄色。じゃあ私ピンク。まあまあなんとなく癖がない味でしょう。いただきます。あれ？まあね、はい。これ一緒？本当？味ある？これはある味。これもある。これ食べて、一緒の味これ、うん、一緒、味はないなと思います。一緒じゃないですか。これ美味しい、こっちでしょ、これは分かんない。え、何の味しました。これドリアン。いや、私もドリアンの味しましたよ。これドリアンかな。これもか、もう味が分かんなかった。これもイエロー、ドリアンのイエローかって匂いで、まさかのドリアン味です。ドリアン味の、なんていうんですか、このカルガシ、クガシ、クガシか、大きいシリーズ、はい、これ次、これまた分かんない。なんか面白いやつのね、ビスケットだって言われて買ってみたんですけど、香りがまたちょっと、なんだ、お菓子じゃない、結構重いです、しかも重量感たっぷり。いただきます。なんて言うんだろう、
なんだろう、甘いし、辛い。辛い。こっちの方が美味しいかな。そう。今のところね。なぜか日本語で美味しいって書いてある、はい、中身。はい、グレープ味の全然こんなにならないただきます。ソフトキャンディハイチュウ、なんか、ソフトキャンディを溶かしてみなさんが予想できるやつと同じ味、最後ですね。どうした？普通のキャンディーと言われてますが、何味ですか？でいいや。味が書いてないけど、青いのにします。何やるの？いや、今今ブルーハワイちょっと皆さん失礼します。いや、見えない。歯も歯も青い。ちょっとあれ、マイクやする俺だって色全然ついてなかった。ちょっと気持ち悪い。唇までちょっと青くなって。ちょっとじゃあカメラ確認します。ベロはいいんだけどね。なんかここも変わってる。せーの。あれ。私怖いです。なんで味はまあ美味しいけど、これはなんか一番裏切られた。全然予想してたのと違った。確かにドリアンだ。ドリアンだとは思わなかった。そのちょっと甘いお菓子かなって。でドリアンで全部ドリアンでしょこれ多分。全部ドリアン。なんか一番東南アジアというか日本っぽくない味かな。あんまり日本でドリアン味ってないし、これが一番。じゃこれは？でも、おいしい。確かに、一番美味しかった。いくらでも食べれるなと。まあ、食べ慣れた味に近いです。まあ、でも、よく見たらこれ、この大きさで3ドルなんで。200円くらい。200円、3000円くらい。お得ですね。どうでしたか、はい、今回ね、ローカルスタッフのみんなにおすすめしてもらった。面白かったから、なかなかこういう機会ないんで、やっぱりちょっと日本人だけだと行かないかな。そうですね。でも分かんないし、こんなんとか多分分かんないから、ね、甘いと思ってたし、行かなかったし。はい。まあ、いいチャレンジでしたね。ということで、今回のシンガポールの、まあ、ゆるっとおやつ紹介はこれで終わります。動画がいいと思ったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。バイバーイ。